セットは1番の西川から始まります。許してフォアボールが1つ。田中将大は38球でした。ここで大きなカーブ今日初めて使ってきました。まあ、2巡目に入ってきてこのカーブを使い始めますかね。そうですね、投げれるようになると、はい、あ、関東カーブ見逃し三振、今日6つ目の三振、ちょっと増えると思いますね。あ、そうですか。まあ、毎試合課題をクリアしながらここまで来ることができている、ここは大きな成長というふうに言う力があるよねっていうのが、このスライダーであったりカーブであったり、打者2巡目に入って変化球が多くなってくるでしょう。12試合以上今シーズンを通して投げていっているという佐々木朗希です。超えてっていうところなんで、はい、ホコール見逃しの三振、ここも連続三振でした。今日7つ目の三振を奪い取りました。今日はどこまで三振ボードが長く伸びていくでしょうか。カットボール、空振りの三振でした。これも沈むボールです。2ストライク。これですね、あの先ほど見逃しの三振、162キロ。ここも3つのアウト、全て三振奪い取りました。9つのアウトのうちなんと8つの三振を奪い取っているという佐々木朗希です。3回を投げて無失点。